皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。私の住んでいる岐阜市内はすっかり春めいてきました。桜の開花が楽しみな季節となりました。今回も歯と食と健康と安全をテーマにお届けいたします。皆さん快適にお食事されていますか？私の患者さんで老人ホームに入居されている方が嘆いていらっしゃいました。それはどういうことですかと私がお伺いすると、入居者のほとんどがうどんやそばなどの柔らかいものしか食べられない方なんです。その中で私は肉でも魚でも野菜でも何でも食べられるので、それを見て羨ましそうな視線をいつも感じ、時には嫉妬の言葉を浴びせられたりするんです。この話を聞いて老人ホームの現実を知ることになりました。なぜ皆さんは食べることにもっと執着しないんでしょうか？ドクター大虫のデンチャーインワン、これを知れば解決できます。ドクター大口のデンチャーインワン。レッツ大口博歯科クリニック。歯を失いお悩みの方々、噛める喜びはインプラントに勝るもの。しばらくインプラントの話は続きましたので、今回は食事と長寿の関係について解説したいと思います。いつも参考にしているのは医師の和田秀樹先生の著書です。60歳からはやりたい放題、70歳が老後のお金道、100歳の超え方、未知なる人生100年時代のための新常識など、健康長寿に関する著書が多数あります。これらには健康長寿のための食事内容や生活習慣、生活環境について書かれています。ちょっと話がそれますが、10年ほど前にはだから医者は薬を飲まないという本も書かれていますね。単純に薬は毒だからとか医者の金儲けとかいう話ではなくて、興味深いことが書かれているので、機会があれば読んでくださいね。和田先生のお考えでは、高齢者になったらダイエットや高血圧なんか気にせずに好きなものを食べましょうとあります。ただし何でもかんでもというわけではありませんね。特にタンパク質は積極的に摂るようにとあります。タンパク質が豊富に含まれている食事の代表格といえば、動物性のものでは肉、魚、牛乳、チーズ、卵、植物性のものであれば大豆を使った豆腐、納豆などが思い浮かびますね。ご飯、パン、麺類などにもタンパク質は含まれているんですよ。ただし高齢者になると食事の量は少なくなります。そうすると摂取するタンパク質の量も少なくなるので、タンパク質が効果的に摂れる食事内容にする必要があるんですね。ここでそれぞれの食品に含まれるタンパク質の量をご説明しましょう。動物性タンパク質では牛乳コップ1杯 200g 中には
6.6g のタンパク質が含まれています。卵1個の重さは 60g ぐらいですが、これには 6.3g、 100g の牛肉ステーキには 20.4g、 サンマの塩焼き1匹 100g の大きさであれば 17.4g なんです。お肉や魚は重量の 20% 程度がタンパク質ですので、タンパク質を摂る上で効率の良い食材と言えますね。植物性タンパク質ですと、お茶碗1杯約 140g には 3.5g、 納豆1パック 40g には 6.6g、 食パン1枚 60g には 5.6g、 じゃがいも1個 100g には 1.4g のタンパク質が含まれています。植物性タンパク質は動物性に比較すると効率はあまり良くありませんね。ただし食べ物には好き嫌いもありますので、量を食べられない高齢者には子供のように好き嫌いを言わずに何でも食べなさいとは言えませんね。したがってタンパク質が多く含まれている好きなものを食べられるだけ食べなさいということが書かれていますね。生活習慣、生活環境については面白いことが書かれていますよ。私なりに要約すると、高齢者になっても何でもいいですので働くこと、それが健康長寿の秘訣のように書かれています。面白い例として、長野県は男女ともに長寿県なのですが、空気と水が美味しく自然豊かということ以外にですよ、男女ともに高齢者の有病率が全国1位というあまり知られていない事実があるんです。有病率とは15歳以上で収入を得られる仕事をしている人の割合のことです。15歳から65歳までは第1が福井県、第2が富山県、第3位が石川県となります。65歳以上となると長野県が男女ともに全国1位になります。おそらく農作業に従事する人口が多いのだと思われますが、会社を退職しても何かしらの職業に従事していることで社会とのつながりもあり、結果として健康でいられるのではないでしょうか。早めにリタイアして悠々自適な暮らしというのも悪くはないのですが、健康のためには社会との交流や生きがい、趣味などが必要ということはないかと思われますね。今回の話はここまでです。次回も歯科に関する情報をお届けいたします。チャンネル登録がお済みでない方はチャンネル登録と高評価、通知ボタンの設定をよろしくお願いいたします。また動画制作の励みになりますので、コメント欄への記入もよろしくお願いいたします。それでは次回も木曜午前9時にお会いしましょう。そして皆さんに安心してインプラント治療を受けていただくことと、高度な技術を有したインプラント医を育成することを目的とした OIA 大口インプラントアソシエイツを運営しております。インプラント治療をお考えの方は OIA のホームページからお近くの歯科医院をお探しください。順次一般の皆様に会員の開示やご案内もどんどん増やしていきたいと考えています。OIA に所属している歯科医師は APEX メディカが主催する私の講演や会長を務める国際審美学会学術大会において参加していただいております。技術を習得された方なんです。また名古屋駅前にあるインプラント難症例センターではマンツーマン指導も行っています。皆さんが安心できる優秀な歯科医を厳選して組織運営をしていくつもりです。 OIA は営利目的の企業が運営するものではなくて、大口博歯科クリニックの運営母体である医療法人が責任を持って運営しています。医療法人は公益性が求められているために、営利至上主義ではありませんので、ご安心してお任せください。概要欄からジャンプしていただくか、動画の最後に表示される OIA マークをクリックしてご確認くださいね。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。